狐の鳴き声はコンコンではない。日本で狐の鳴き声といえば全員コンコンで答えますよね。でも本当は狐の鳴き声はコンコンではないのです。本当の鳴き声はキャーキャー、キャンキャンといったちょっと高くて鋭い声なんです。じゃあなぜ狐の鳴き声といえばコンコンになったのでしょうか。これは日本語の擬音表現と狐のイメージが組み合わさった結果なのである。昔話や伝承で登場する狐はどこかミステリアスで上品な存在。そのイメージに合うように優しくて可愛い音コンコンが当てはめられたと言われている。実際に狐に会って鳴き声を聞いてみたいです。